はい、こんにちは。今回の動画は壊れて動かなくなってしまった丸ノコの修理です。初めてなんでうまくいくかはわからないですけど、チャレンジしていきたいと思います。症状聞いたらベニヤ切ってたら急にモーター止まったってことなんで、普通だったらカーボンかなって思うんですけど、これカーボンレスでモーター皿変えなきゃいけない仕様らしいです。今回直す丸ノコ、珍しい左利き用です。モーター発注したら3日ぐらいでモーター届いたんですよね。やっぱ日本国内だと早いです。
これから新しいモーターつけて組み込んでいきたいと思います。バラすより組む方が難しいんですよ。どうしてかって、それは組む順番覚えてないからです。バラすときって結構勢いでバラしちゃうんでバレるんですけど、組むときって意外と手順覚えてないんで、組み上がったなと思ってもビスが 2,3 個残ってたりナットが 2,3 個残ってます。でも今回は動画撮ってるんで何回か見直してちゃんと組み上げていきたいと思います。
ちゃんと動いてくれました。いや、これで丸ノコ買わずに済みます。左利き用の丸ノコなんですけど、僕右利きです。未だになんで左利きがここにあるのか不明です。ご視聴ありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録お願いします。それと壊れたついでに白状しますけど、現場用のカメラ壊したの僕です。ごめんなさい。